現在5位の福島ユナイテッド、そして最下位のビラバンツ北九州の一戦です。7試合負けがない福島ユナイテッド、そして7試合勝利がないビラバンツ北九州、両チームの対戦になります。それではここで先日発生した大阪府北部を中心とする地震で犠牲になられた方々へ黙祷が捧げられます。黙祷。それでは福島のスタメンフォーメーションでご紹介します。システム4231です。ゴールキーパー堀田、ディフェンスは岡田宇佐美、坂田星、ダブルボランチは前田と二宇戸、2列目は田村、橋本、樋口、ワントップは竹。一方のアウェー北九州のフォーメーションです。今日は新指揮官柱谷哲司新監督のもと、これまでの3バックではなく4バックが予想されます。北九州がまずは押し込む、右サイド展開して野口サイドバックダイレクト、柔らかいボール、ファーサイドヘディング、ダビのヘディングですがゴールキーパーの堀田がかき出します。今シーズン福島ユナイテッドから加入をしてきた川上、移籍1年目ですがいきなり北九州ではキャプテンを務めています。その川上のディフェンス、竹がかわす、左足、2試合連続ゴール中の竹颯。この辺りは柱谷監督の目指す前から守備でも仕掛けるプレーです。最終ライン戻して川上、川上距離があるが狙ってきたブレ玉、45メートル近くあったでしょうか。橋本から横パスつないでもう一度橋本スルーをして縦パスが入る、エリア内に入ってきてシュート、先制ゴールはホームの福島ユナイテッド。右サイドハーフ田村、今シーズン2得点目を挙げました。左サイドからのパス交換、最後は右サイドハーフの田村が中に入っていってのシュートになります。ダビ左足シュートは打てない、 PK の判定、ダビがシュートシーンで足を蹴られたという判断、 PK になります。宇佐美に対してイエローカードが出されました。ダビはキーパーとはほとんど目を合わせません。決めた、しっかりとキーパーの逆をつきました。ダビ2試合連続ゴール、先制点を許した北九州ですがすぐに追いつきます。しっかりとキーパーの逆をつきました。ファーサイド対空時間の長いボール、折り返す、中に入ってヘディング押し込む、オフサイドはありません。再び勝ち越し福島ユナイテッド、あっという間に再び突き放します。ファーサイドコーナーキック折り返したところ、中央でしっかりと樋口が押し込みました。この間に福島はスーッとディフェンスラインを上げてきます。コンパクトな陣形です。そのディフェンスラインの裏を狙ったボール、ダビ、ダビ今日2ゴール、同点に追いつきます北九州。ダビはこれで J1、J2、J3
通算で100ゴールとなります。 J リーグ通算100得点目のダビのゴール。福島のディフェンスラインが高く上がったところ、オフサイドラインをうまくかいくぐって1人かわしてダビのゴール。もう一度川島、左足縦パスを選択する。前を向いて安藤から狙ってきた、意表をついたシュートです。左サイド45度ボックスの角からクロスかと見せかけてシュートというシーンです。このボールが福島ボールになります。池田、90分を経過しました。アディショナルタイム3分です。クロスが上がってくる、直接ゴールに向かったボール、高橋がフィフティングでかき出します。クロス気味のボールが直接ゴールに向かっていきました。そしてここで試合終了のホイッスル。両チームチャンスシーンをお互いに作りましたが、決勝点を奪うことはできませんでした。2対2の引き分けという結果、両者痛み分けです。